去の文献にこんな記述を見つけました。真に息のあった巫女だけが血脈を安定させられると。息のあった巫女だけが、つまり私たちの心を一つにしない限り、川の神が言っていたことと似ていますね。自分たちの心はバラバラだったということでしょうか。それは。ですが、今日は特別に講師を招きました。彼女たちに学べばきっと大丈夫です。やっほー、いのりちゃんにふうかちゃん、ついちゃんたちに教えてほしいことって何？お呼びした理由は他でもありません。玉木さんを助けるため、血脈を安定させるために。気持ちを一つにする方法か。そんなことを考えたこともなかったな。二人はまるで一心伝心しているよう。きっと何か秘密があるはずです。そんなのジェットレースしてたら普通だよね。二人だってそうなんじゃない？それは自分ではそう思っていたのですが。とにかく一回走ってみようよ。そうすれば何か見えてくるかもしれないよ。そうだよね。ティナたちの走りが勉強になるかもしれないし。わかりました。でもその前に一つ、暴走が収まらなくなったら今度こそ新しい相手を見つけてください。わかりました。よし、それじゃあ行くよ。ヘルズキッチン先生のシンクロレース、たっぷり見せてあげる。雨と霧、あふれる緑、滝、そして川、まさに都会のオアシス。盛り上げてやるからね。3、2、1、スタート。ついちゃんたちのシンクロ感、その身で感じちゃってよね。そうそう、生まれた時から一緒なんだから。あちらさんはああ言ってるぜ。さあ、けど俺たちはどうかね。それは走って確かめます。都合がいいですね。ヘルメットいりませんね。キラキラ、名残惜しいです。よっしゃ！ありがとうございました。
んだ。暴走は収まったようです。ただそれでは何の解決にもなっていません。ティナさん、ツイさん、私たちのどこが悪かったのでしょうか。なんていうか、二人ともあんまり楽しそうに走ってないよね。うん、ツイちゃんも感じちゃった。何か思い詰めてるような気がする。早いけど、なんか足りない感じ。負けてるついちゃんたちが言えたことじゃないけどね。同じようなことを並木さんに言われました。玉木さん、
結局こうなっちまったか。ミスだ。これでコンビ解消だな。いっと次は簡単には戻らねえ。そんな暴走してる俺のことは嫌いなんだろ。好きに新しい相手を見つけやがれ。たまきのこと追いかけなくていいの？本当は風花ちゃんのことすぐにでも追いかけたいんでしょ。それぐらいあの子のことを思っているからついちゃんたちを呼んだんでしょ。地獄は日に日に不安定になっています。それならば他のパートナーを見つけて地獄を安定させた方がいいのかもしれません。こんなこと言いたくないけど、玉木じゃなくてミスダに問題があるんじゃない？二人の関係を良くしたいなら相手に変わってもらうより先に自分から変わらないと。私は暴走した玉木さんのことを受け入れなかった。そんなことで息が合うはずがない。それが全ての原因。ちゃんと二人で話し合ってみなよ。二人ともありがとうございます。私目が覚めました。お礼はいいから早く追いかけてあげなよ。玉木きっと待ってるよ。はい。よし、何しに来たんだ。俺はもう水流界じゃねえ。自分の生きていることが人に迷惑をかける。ごめんなさい。あなたも玉木さんだったんですね。は？私はあなたを拒絶して、いなくなればいいと思っていました。あなたも玉木さんの一部なのに。玉木さんも苦しかったと思います。私のせいでもう一人の自分を押さえつけようとしていたのですから、全て私の責任です。急にそんなこと言われてもよ。暴走とか直すとかそういうことじゃなかった。私はあなたと一緒にいたい。儀式はいいのかよ。俺と一緒じゃ血脈の安定なんてできないぜ。いいえ、絶対にできるはずです。それでも失敗したのなら私も巫女を辞めて一緒に水流界を引退します。ミスダは巫女を辞めちゃダメだ。だってよ、ミスダが儀式してる姿ってめっちゃかっこいいんだぜ。いつも一人ぼっちだった俺がミスダと出会って変わったんだ。俺にないものを全部持ってるみたいで、惚れて憧れて一生ついて生きてって思った。だから巫女は辞めさせねえ。今回の儀式は絶対成功させてやれ。玉木さん、ありがとうございます。今ならいい儀式ができる気がします。おう、絶対に儀式を成功させてやれ。パーねえ。っていうかまたキャラ変わってない？いいえ、変わっていませんよ。だってどっちも玉木さんなんですから。は？どういうこと？マジ意味不なんですけど。
ではレースをしませんか？そうすればきっと分かってもらえると思います。このネオ日本橋、盛り上げてやるからね。3、2、1、スタート。俺は自由だ、最高に自由だ。俺は玉木風花なんだ。そうです、紛れもなく風花さんです。なんかわかんねえけど上がりまくりじゃんね。だね。でもうちらも負けてないっしょ。必殺技だよ。使えますね。これ好き。名残惜しいですね。
邪魔するんじゃねえ。うわー、やってくれんじゃん。よー、さけんな。やめてもいません。どうだ、これは驚きました。思っていた以上の成績。どいつもこいつも相手になんねえぞ。さすが俺だろ。地脈が静まるのを感じます。儀式は成功です。よかった。玉木さん、元に戻ったのですね。はい、これからは暴走した自分ともうまく付き合っていけるような気がします。粗暴で口が悪くても、それも自分、やっと受け入れられそうです。西田さん、ありがとうございました。お礼を言わなければならないのはこちらです。私は危うく大切な友達を失うところでした。あのさ、それさ、レースしてみてなんとなくわかったかも。本当ですか。うん、怖いキャラもおとなしいキャラもどっちも根っこは似ていて、どっちもいい、嫌いじゃないなって思った。あー、それなんか好感度上がった。そう言ってもらえると嬉しいです。本当ですね、ありがとうございます。じゃあね。二人は本当いいカップルだと思う。お幸せに。またね。あれ、玉木さん、顔が赤いですよ。カップルって言われて、ミスダさんに言った言葉を思い出しちゃって。え、どんな言葉ですか。惚れてるなんて言っちゃって、確かに真実ですが、穴があったら
入りたいです。いえ、とても嬉しいです。私も玉木さんのこと。自分は幸せです。人に優しく暮らしたい。眠ってしまいました。きっと疲れていたのですね。言いたくても言えなかったこと、やっと言えた気がします。川の神様、みんな大切なことを気づかせてくれてありがとうございます。この幸せをかみしめて、これからもお勤めを頑張ってまいります。今日もかっ飛ばしていくぜ。あらあら、レースも始まっていないのにもう暴走モードになっているのですか。うっせえ、別にいいだろ。こっちは走りたくてうずうずしてんだよ。私もです。玉木さん、顔が赤いですよ。熱でもあるんですか。いや、別に何でもねえよ。ごめんなさい、遅れちゃった。遅えぞキリンに無口。こっちはもう準備万端だっつの。キリンって私のことだよね。無口は私か。玉木さん、悪口は良くないと思いますよ。別に悪気があるわけじゃねえよ。ただの相性だろ。ふうかちゃん、口答えしちゃダメですよ。すまねえ、恥の多い自分で。並木、葵、今日はよろしくお願いします。暴走モードといえどミスダには頭が上がらないんだな。なんだか二人とも楽しそう。そうだね、前よりずっと。それではレースを始めましょうか。おいおい、周回遅れてぶっちぎってやれ。そうはいかないよ。コンビネーションで私たちにかなう相手などいない。それを教えてやろうじゃないか。見せてやろうぜミスだ、俺たちの本当の力をよ。今までと違う私たちの姿を。あふれる緑、滝、そして川、まさに都会のオアシス。すべては地脈の安定のために。3、2、1、スタート。
よーし、今日もかっ飛ばしますよ。たまには探検に行ってみました。いい線いってたけど、まだまだだな。お手本を見せてやるよ。ドーラー、全速力でいってやる。エバルかよ。どけ。ブースト。いや、避けられませんよ。狙われています。後ろ来ています。これくらい。隠れたな。やめられちゃいます。どうだ、名残惜しいです。全力全開だよ。目が回る。うわー、やられちゃったよ。狙われています。よし、こっからだぜ。来ています。飛ばしていけ。悪いな。行きますよ。さあ、流れてしまいました。終わりにしましょう。するんじゃねえ。まだ大丈夫、大丈夫。避けられませんよ。まだいけます。使えそうだ。これを使いましょう。これもすごい。ターゲットの安心のために狙われています。今がチャンス。都合がいいですね。これもすごい。知力の安心のために不足しましたです。名残惜しいですね。飛ばしていくぜ。でもすっごく楽しそう。ねえ、私たちも試してみようよ。オラオラオラ。おお。うわあ、やばい。今日も可愛いミサちゃん。全力全開だよ。
これは驚きました。思っていた以上の成績。どいつもこいつも相手になんねえぞ。さすが俺だろ。負けたのは悔しいけど、気持ちのいいレースだったな。私も同じ気持ちです。とても清々しいレースでした。私たちだけではここまで走れませんでした。全ては皆さんのおかげです。自分もそう思います。ライバルとは互いに影響し合うもの。私たちだって水流界とレースをして成長してる。全てはお互い様だよ。そうだね。二人の息の合ったレースを見てたら私たちも頑張らなきゃって思ったし。儀式としてだけでなくレースとして楽しむようになって、その考え方が分かったような気がします。そうですね。もっとたくさんレースをしてもっともっと成長したいです。自分はずっと思っていたんです。ミスダさんの足を引っ張りたくない。もしかするとそれが不安定な地脈に影響されて暴走化が続いてしまったのかもしれません。あの時の自分は弱かったのです。自信がなく、ミスタさんの足手まといになるのが嫌だった。でもこれからは違います。こちらこそよろしくお願いします。これからは思っていることは全て伝え合い、二人三脚でお勤めもジェットレースも楽しんでいきましょう。はい、ずっとずっと一緒に歩んでいきましょう。